おはようございます。おはようございます。早速じゃあ行きますか。島根県。島根県に。出雲シャーマンキング店。まあ、ゴーイング出雲ということで。でも今日はね、なんかちゃんといい車を用意して。バンではなかっただけ褒めてあげたいと思うけども。うん、今日は君のプランに、もう完全に委ねていいんだね。まあ、行きながら考えようか。そういう感じね。うん、君あれさ、もう黄泉の穴に行くことしか考えてない。そう、考えてないの。まあそんな感じなんで、うん、早速じゃあ行きましょうか。うん、おい。じゃあ島根県出雲のシャーマンキング店に行くぞ。君なんか取れ高を気にしてさ、うん、まあ、今回なんかクイズとか出してさ、うん、やったじゃない、うん。君どっかでさ忘れてることない？なんかシャーマンキングの要素が少なかったと、うん、だから今回シャーマンキングにいろいろフォーカスを当てましたと、うん、なんか忘れてる。今までの題材で、なんだろう、その題材なのにそれだろうっていう。あったね。なんだろう。右方向、右方向じゃねえよ、ゆるキャンだよ。おキャンプしてねえじゃん。チャズルチャンネルは、うん、タイトル詐欺なんだって思われてると思うのよ。だからね、やっぱね、ゆるキャン、やっぱアニメも2始まってますから、うん、キャンプしたいの。さあさあさあ、高速降りて、はい、島根県に入りました。あ、出雲伝承館という文字が見えましたね。はいはい。行こうぜ、オイランチ。いやで、よし、来ましたね。来ましたね。シャーマンキング店、ゴーイング出雲。というわけでね、まあね、気合入ったね、この格好でね、来ちゃいましたね。はい、早速、このシャーマンキング店、はい、楽しんでいきましょう。行きましょう。シャーマンキング店に行くぞ。いやちょっと入りましょうかね。入りましょうか。うわ、羊がいますよ。あら、鳥肌がすごいもの。君もやっぱテンション上がるでしょ。感動するね。見てごらん、あんな、あら、羊。あ、そしてここがその部分か。うわ、ちょっと鳥肌がすごいもの。あら、映らないけど、この画角。はい、もうここに君がにやっと、もう君がね、あまりにもね、あの聖地分かんないからって。こうご丁寧に、ご丁寧に聖地マップなんてあるから。あれ、まあ見て見て、あ、ここで羊が黄泉の穴を経て初めてあの喋れる阿弥陀丸オーバーソウルよね。はあ、これやばい、魅力、言葉をね失うね。ファーストもいる。あれ、いないキャラクターいますね。あら、こう君ここに座って、なんかそのそれこそマンタのように、あれ、ファースト、ヨウ、アンナ、あれ、ハオ、竜がいないね。どうも、玉村玉尾です。髪型だけ髪色似てるけど。早速 お茶屋さんもあるし、まあ、あの島根といえば、うん、というか、まあ、出雲といえば、うん、まあ、蕎麦らしくて、蕎麦屋さんもあるのよ。一瞬見ていこうか。ほうほうほう。シャーマンキングゼロ一巻のこう場所らしい。早速、まあ、ちょっと店内をね撮れるか分かんないんですけど、とりあえずここで、じゃあ撮ります。い、
ごちそうさまでした。くそうぜえお茶屋さんは、うん、原画展とか回った後に、そうね、まあ、お土産とか買うた後に最後に、うん、最後に回るからまた後で紹介するけど、いやー、洋の家なや、広いやん。広いね。広いねんけど、さっきのとこが全てです。こっから先はあの多分チケットを見せて回る。ここはね、チケットなくても入れるもんね、うん、そうなの。多分ここの中が多分取れないから、そう、ね、じゃあここで、まあ、ちょっとまたね、この見終わって、うん、終わった後の俺たちの感動を、うん、まあ、動画にひとしきりできたらなとは。じゃあ行こう、楽しみだ。